こんにちは。考える犬ごはんの吉田です。今回の動画は牛焼肉丼を作ります。材料は牛の切り出し肉を使っています。切り出し肉とはブロック肉などを成形するときに発生する不揃いで残った部分の肉で、少し安価に購入することができます。野菜で言えば規格外野菜に相当するのですが、いずれにしても見た目や大きさが不揃いなだけで味や栄養価に変わりはないので、上手に利用できればと考えます。それではこの後牛焼肉丼を作っていきます。今回は牛焼肉丼を作っていきます。材料は牛の切り出し肉が2パック、キャベツのカット野菜が1袋、卵が1個、白米が適量、オリーブオイルが少々です。
これが今日の夜ご飯です。このお皿2つが明日の朝と夜の分で冷蔵庫で保管します。残りのパックが冷凍用です。今回は3日分を作る予定でしたが、全部で8個なので4日分になりました。